こっち持ってきて。これ以上いかないでしょ。下の分母は下から。で、座ってるうちにトーナルも一緒に上まで。ちょっと足んなかったか。よし、貸して。で、俺のトリベラ貸して。もう全部教えちゃうからちょっと見ててね。